おはようございます。今です。この船は、秋田県の秋田港に到着しました。時刻が、朝の7時30分ぐらいですね。昨日北海道の苫小牧を出港してから約12時間で、秋田港に到着です。でここで、下船される方ですねがいて、それでしばらく、ここから乗られる方もいるのかもしれませんが、ここでしばらく、泊まってまた、すぐですね新潟の方に、出港します。今、秋田で下船される方が待ってます。こちら売店です。お車なしともにてご乗船のお客様、並びに3階でご乗船のお客様の下船を確認します。乗船をお車なしない手元のご用意で3階安全通行下船口までおしてください。
本日は新日本バイテリー大学にご乗船いただき誠にありがとうございました。またのご乗船をごゆっくり一度心よりお待ち申し上げております。今秋田港で、出港準備待ちです。苫小牧に出た時ですね、もう客室すべて満室だったんですが、ここで下船される方がいて、また乗られる方もいると思うんですけど、多分ね、部屋をまたシーツ変えたりね、掃除したり、ちょっと短い時間でされてるようです。結構大変ですね、これ。現在時刻は10時30分ぐらいです。先ほど秋田港を出港してから2時間ほど経ちました。現在船は秋田県の沖合を航行中です。目的地の新潟港にはですね15時30分ぐらいに到着する予定ですので、あと5時間ぐらいで到着します。少しね雨が降ってますが、それほど強い雨でもないので、新潟港に着く頃にはね上がってくれてるといいんですが、外は結構寒いです。あと30分ほどで、新潟港に到着します。約20時間の船旅も
あと残りわずかとありました。心配してた雨も上がって比較的気温もね暖かいみたいです。新潟県に上陸します。おかみが食べたいです。ではさようなら。キラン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 。信濃川の万代橋。新潟のおに21個3000円って安い。ぎり屋さんに来ました。この中で適当とこれですね、すすみおにぎりセットとちょっと次はバスターミナルの中にあるテイクアウトのおにぎり屋さんに来てます。ここもいいんですけど、あちらにですね立ち食いのそばとかカレー屋さんもあるのでちょっと魅力的です。